各駅停車泉の行きです。お客様には大変ご迷惑をおかけし申し訳ございません。また10時3分発予定特急海老名行きの電車、本日停電の影響により運休となっております。海老名まで先の到着は10時5分発各駅停車海老名行きです。運転を見合わせています。振り替え輸送は JR 線、小田急線、東急線、京急線、横浜市営地下鉄線で行っています。湘铁全野线由于停电的影响，在全終点海老名まで一番先の到着となります。閉まるドアにご注意ください。次は希望ヶ丘に止まります。1番線快速海老名行き発車いたします。快速海老名行きドアが閉まります。ご注意ください。1番線ドアが閉まります。次の電車をご利用ください。
黄色い点字ブロックの内側でお待ちください。 The local train bound for 西所沢 is arriving at track 1. This train consists of 4 cars